ンネルようこそ。どうも、加藤ひなたです。やっほー。はい、今日はオートミールについてやっていきたいと思います。じゃん、これです。この穀物みたいな感じのものがオートミールなんですけど、よくね、ストーリーとかツイッターのリプとかで DM とかで、オートミールって何ですかとか、オートミールはなんでみんなダイエットの人たち食べてるんですかっていう声をね、たくさんいただくので、そういうね、解説もしつつオートミールの良さを伝えていければいいなと思います。はい、長くなっちゃうので作りながら説明していきたいと思います。俺はひなチャンネルだ。はい、うちのね、これ使っている、なんだこれは、タッパー。これね、うちの容器ではこのワンスクープ 40g くらいなんですけど、これぐらいでも膨らむので足りちゃいます。今日は2品目、私のおすすめの私のおすすめをみんなに紹介しようと思います。で、1品目はおかゆみたいな感じで作るので、お鍋でね、グツグツ煮た方がすっごい美味しかったので、お鍋でやります。で、アサイのデザートの方はこのチンでできるので、チンでやります。では早速作っていきます。私はちょっと大雑把なので、こういう感じでちょっとね、適当にお水を入れます。弱火で火にかけていきます。で、その間にもう一個作っちゃおう。はい、もう一個はね、アサイなんですけど、コストコで買ったこのアサイを使って作ります。これめちゃくちゃ美味しい。ベリーとブラックベリーとマンゴー。はい、こんな感じでバババーっと入れたら、蜂蜜をね、少しタラーっとかけます。本当にね、スイーツ感覚で食べるんだけど、タラララララランって、お水をね、ちょっと入れて電子レンジに入れます。600ワットでまずは1分。で、お粥はね、こんな感じでぷくぷくしてきたらOK です。この茶碗1杯ぐらいあるんですけど、これで 20g ですね。半分まだ残ってます。で、ここにちょっとだけ塩を入れて、とろろ、醤油で、かつお節、蜂蜜のちっちゃい梅干し、完成。で、オートミールの方は、あ、オートミールだわ、これ全部。で、アサイの方はまだね、溶けてないので、もうちょっとやります。これはね、様子見ながら、ちょっとね、日によって調子が違うみたいなので、様子見ながらやります。ちょっとね、朝湯を待ってる間にオートミールの良さをみんなに伝えたいと思うんですけど、これは実はですね、低カロリーだからいいっていうわけではなく、カロリーは白米より少し、カロリーは白米より少し高めなんですよ。でも何がいいかっていうと、栄養が満点、食物繊維が白米の20倍で、食物繊維がもう、うんで、鉄分は2倍です。で、カルシウムが5倍。で、なんと、植物性のタンパク質、ソイプロテインは2倍あるんです。すごくない？鳥の餌みたいな感じなのに、すっごい栄養がたっぷりで、もうその時のお腹のね、調子がもう全く違いますよね。まあ、カロリーも脂質もあるのに、オートミールの何がいいかってまとめると、まあ、栄養が満点なのもそうなんですけど、一番いいのは圧倒的低GIです。まあ、低GIっていうのは何かって、簡単に言うと、脂肪になりづらい食べ物っていうことです。逆に、高GIだと、食べたらすぐにそのお腹の脂肪とか、お尻とか足の脂肪になりやすくなってしまうので、まあ、ダイエッターとかね、トレーニングをしてる人たちはこういうオートミールをよく食べます。食べてもらったら分かると思うんですけど、ほんのちょっとでね、めちゃくちゃお腹いっぱいになるんですよ。で、すっごい腹持ちがいい。何より調理が超楽、すぐに作れるからね。便秘で悩んでる方とか、食事を気をつけたい方とかはもうぜひ食べてみてください。はい、アサイはこんな感じで大丈夫です。これをね、ちょっとシャーベット状に触ったらなってるんだけど、これを潰してね、ぐちゃぐちゃにして食べるのがもうめちゃくちゃ美味しい。では、いただきます。ほら、いただきます。うん、おかゆ美味しくなさそうって思うじゃないですか。もうお米なんですよ。食べたらおかゆ、ね、この鰹節の香ばしい味と、このちょっとね、本当に美味しい。ご飯、本当に普通に。めちゃくちゃご飯。これをいつもは嘘ついた。2日に1回ぐらい食べます。うん。
もうこの時のね、本当に腸ももうすごいんですよ。くらえ。次はアサイいきます。このアサイはこれ、ね、ぐちゃぐちゃに潰すんですけど、これはどういう時に食べるかっていうと、そのやっぱ甘いもの食べたくなった時だとか。ほらうまそう。いやこれのうまっ、本当に美味しいよこれ。ちょっとねシャーベット感が残ってるから、このおかゆとはまた違って冷たくて本当にスイーツ感を味わえます。だから甘いもの食べたい時とか、まあ、朝食欲ない時とかに食べますね。これでもう食物繊維たっぷりは最高ですよね。うまっ。コストコ行ってフルーツの冷凍買うならあのコンボがもう最強です。はい、という感じで、オートミール、なんでダイエッターの人たちが食べてるのか、オートミールの何がいいのかっていうのを今日はね紹介したんですけど、 20g とかですっごいお腹いっぱいになるのでコスパはいいと思ってるんですけど、もしかしたら高校生の子もねいるかもしれないし、買えないって方は低GI の食品を食べるといいと思います。例えばそばとかデュラムコルムギのパスタとか、サラダから食べるようにするとかね、工夫をして低GI からなるべく取るっていうのをすると全然いいと思います。なのでぜひそれだったらすぐできるからやってみてください。ということで、おつひな、バイバーイ、またねー。